これでおしまいだ。力ではそのバリアは壊せんぞ。フリーザ、僕がこの手で一刀両断したはずなのに死んでなかったのか。愚かな猿どもめ、貴様たちサイヤ人は俺たちが抹殺してやる。俺たち、はい。久しぶりだな。また会えて嬉しいぜ、スラッグ。貴様らに殺されたサイヤ人の恨み、お前らに分かんのか、タレス。どういうことだ。みんな父さんが倒したはずなのに。何を今さら無様に殺された奴らが、この身の程知らずめ。ほう、ずいぶん立派な口が叩けるようになったものだな、ベジータ。どちらが本当の身の程知らずか、その身で思い知るがいい。来るぞ。こいつ本物なのか。フリーザ。か、からだが。これは。あらゆる生命を奪い尽くす恐ろしい代物よ。デストロンガスの毒が効いてきたようだな。もう泣いて謝っても許してあげないからね。息が出ねえ。終わりだ。消えてなくなるがいい。じゃあね。みんな、デストロンガスの解析が済んだわ。そしてこれが中和剤よ。デストロンガスが消えた。気が戻ってきた。こんな短時間で、やっぱりすごいな、母さんは。試作品だから少しの間しか効果はないわ。この隙にフリーザたちなんてちゃっちゃっとやっつけなさいよ。これなら、覚悟しろよ、貴様ら。俺たちの運命を舐めるな。
これでおしまいだ。な、なに？ま、バカな。くそ！無駄だ無駄だ。貴様たちの力ではそのバリアは壊せんぞ。フリーザー僕がこの手で一刀両断したはずなのに死んでなかったのか。愚かな猿どもめ、貴様たちサイヤ人は俺たちが抹殺する。俺たち？貴様たちサイヤ人はみんな俺たちに殺される。なんだと？フリーザー、おめえがなんたら中華賞出させてんのか。今日こそサイヤ人を皆殺しにしてやる。クラターレス、たっぷり地獄の苦しみを味合わせてやりながらゆっくりとあの世に送ってやる。ナメック人の面汚しめ。ピッコロ、サイヤ人の味方をする奴はたとえナメック星人であろうと容赦はせんぞ。逃げ出すんなら見逃してやる。俺たちは孫悟空たちサイヤ人を根絶やしにするのが目的だからな。なんだと？俺のサイヤ人に対する憎しみが一番強いのだ。貴様らサイヤ人に殺されたサイヤ人の気持ちが分かってたまるか。一体どういうことなんだ。みんなお父さんが倒したはずなのに。どういうことなんだ。小僧、痛くないようにあの世へ送ってやるから心配するな。クーラ、思う存分サイヤ人に恨みを晴らしてやろうな。一体誰が奴らを。戦うことしか能がない猿め、貴様の死刑執行人はこのクーラ様だ。ベジータ、貴様の罪は八つ裂きにされても許されんぞ。バカバカしい。スラッグ、貴様の相手は俺様だ。何を今さら無様に殺された者が。くだらん、今の俺たちのパワーが分かっていないようだな。貴様らには俺たちを倒せるパワーはないぞ、身の程知らずの愚か者め。おお、ベジータ、ずいぶん立派な口が叩けるようになったものだ。身の程知らずとは貴様のことだ。くっ、俺たちの目的は貴様らサイヤ人を皆殺しにすることだ。サイヤ人に殺された全ての者の恨みを込めてな。この世からサイヤ人を根こそぎあの世に送ってやるのだ。まあ、貴様たちはデストロンガスを吸ってのたうち回らずに済むんだから礼を言ってもらいたいくらいだ。うわっ、夢じゃねえのか。倒されれば倒されるほど。うわっ！まさかさっきよりパワーが上がっている。
いくら倒してもキリがね。一体どうなってるんだ。しつこい集め。一体どうなってんだ。悟空、奴らはゴースト戦士だ。海王様、つまり幽霊というわけ。そういうことか。おめえの正体分かったぞ。何？みんな、こいつらゴースト戦士だ。出てなくね。だいぶ腕を上げたようだな。だが俺たちの恨みのパワーはこんなもんじゃない。